フェルデクラスの講師をしてます野口と言います。よろしくお願いします。変な格好ですけども、皆さんほとんどの方ご存知なんですね。で、私知らないんで自己紹介をしていただけます。そのままで結構です。簡単に二言三言で。はい、辻明です。はい。現在妊娠7ヶ月で、はい、以前はバレエを踊って教えてをしていました。ありがとうございます。はい、こちらこそ。小森みなり27歳です。はい。こういうクラスは初めてなのでドキドキします。教えたいと思います。小沢恵美子です。埼玉南浦和でピラティススタジオをやっています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山田美希です。こちらに通っています。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。細井俊樹です。埼玉医科大学そういうところで教員をしています。医学療法士をしています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。わかりました。ありがとうございます。私自身紹介するのはあんまり大したこともないんですけど、東京の葛飾に生まれて、2010年から4年間にわたって、フェルデンクラスのトレーニングを、受けまして、講師の資格を得ました。で、時々教えることがあるんですけど、なかなか生徒が、安定しないので、しばらくレッスンはやってませんでした。一応皆さんに、私がフェルデンクライスのちゃんと、教師の資格を得たというのを、資格書を提示しておきますので、昔からよく二世者って言いましたよね。ああいうのもちゃんと提示してくれれば多少わかると思うんですけど、とにかく、始めます。今日は初めに、皆さんの体の状態に注意を向けてもらいます。いろんな注意の向け方があるんですけども、今日はボディーペインティングをしたいと思います。想像の中で皆さんの背中と、床、マットの間ですね、に好きな色で色を塗ってほしいんです。でその際に、マットにベタっとついている部分と、それから軽くついている部分と、それから全く浮いてしまっている部分、そういうのを感じ取って、モノトーンでもいいですし、カラーでもいいですから、想像の中で塗ってみてください。モノトーンでやると、子供の頃、小便をした時のようなその地図が描かれるかもしれませんけども、大体そんなイメージで、ちょっとやってみてください。どうでしょう。どのくらい地図を描けましたか。地図を描くのに一瞬で描く人もいるし、足の方から順番に、スキャナーみたいにスキャニングしていく人もいるし、それから各、体の場所、背中の場所を全くランダムに、腰とか足とか頭とかこう順番にやっていく人もいるし、好きで結構です。で、気づいてほしいのは、自分がその時にどうやってスキャンしているか。目は閉じても結構ですし、開けても結構です。で、両方やってみて、
その感覚を受け方がどう変化するかも試してみてください。普通、私なんか4年間のトレーニングの間はほとんどずっと目をつぶったまま大きな動きまでやってました。ですからほとんど一緒に学習した人たちの動きは見ていなかったんですけども、でも自分の体は多分よく眺められたと思っています。十分でしょう。休みましょう。好きな形で休んでください。足伸ばしたままだと辛い方がいたら曲げても結構ですし、横向きになっても結構です。で、フェルデンクライスはこれから動きが始まりますけども、休むタイミングは私が休んでくださいという前に休んでいただいて結構です。で、このレッスンはそのいわゆるエクササイズではなくって、人間そのものを扱いますから、どうやって、レッスンを終えた後自分が生きていこうか、それに直接つながるようなレッスンです。したがって例えば、私がその動き続けろと言ったから動き続けてなんか怪我をして痛くなってしまったと、これじゃもうどうしようもないわけですね。ですから自分で感覚を使って判断してもらいたいんです。じゃあ両膝立てましょう。両膝立てるというのは分かりますか？両膝立てるというのは分からない人、左足を上げてください。そしたらば、両手のひらを、天井に伸ばして合わせてください。で、その合わせるときに、手のひらを合わせてください。ぴったりくっつけて、かといって力を入れて合わせるんではなくて、軽く、こういう意味です。中に紙を1枚入れたら、それが落ちるか落ちないかぐらいのソフトな感じですね。指先も無理に伸ばす必要はありません。楽にしてください。普通に人間のっていうのはちょっと丸まった感じですよね。ですからピンと伸びてたら力を入れている可能性があります。じゃあ戻して、今どんな経路を使って腕を持ち上げたか覚えています？覚えていたらそれとは別の方法でやってみましょう。両手のひらを合わせるのに両手を一緒に持ち上げる必要もありません。片手を先にやる方法もいいかもしれません。例えば、右横向きになりながら左腕を持ち上げると楽かもしれません。フェルデンクライスというのは自分で一体どうしたら一番楽に動きができるだろうかを学習していくレッスンで、私というのは単にその環境を提供しているだけで、私の言ってることがやりたくなければやんなくても全然 OK です。で、やめて休みましょう。両足伸ばしてください。で、フェルデンクライスやってるとだんだん両足を伸ばすことも辛くなってきてそのうちもういいや立てたままでという人もたくさん出てきます。ゆっくりと右手のひらをおでこに置いてください。左利きの方いらっしゃいます？いらっしゃらない。はい。おでこを左右にゆっくりと小さく転がしてください。ゆっくりです。ゆっくりというのはまるで世界の時間が止まったような感じです。一体1往復するのに何十分かかるんだろうと自分で思うくらい長くゆっくりです。
途中で終えても全然 OK です。両足立てたい方は立てて結構です。はい、やめて休みましょう。右への回転と左への回転、何か違いがありました？じゃあ、おでこと手のひらの間に何か汗をかきました？呼吸はどうでしょう？こんな変なレッスンを受けに来て、何か呼吸が止まったりした瞬間ありませんか？鼻呼吸ですか？口呼吸ですか？皆さん。鼻呼吸だったらば、右の穴から空気が入っていきますか？それとも左から多く入っていきますか？吐くときはどうでしょう？口から入ってますか？それとも右の鼻から入っているか、左の鼻から入っているか。また両膝を立ててください。先ほどやったように両手のひらを合わせてください。天井の方に向けて。優しく。はい、そしたらこの、両腕を今、手のひらと両方の肩で三角形ができてるんですね。二等辺三角形か。で、この三角形を崩さないようにして、指先を右と左にゆっくりと倒していってください。いいですね。はいはい。いいですね。はい。初めてです。じゃあ今度は両腕を左右に倒してください。肘は曲げないようにしましょう。楽に小さく大きく動かす必要は全くないです。フェルデンクライスで興味があるのは動きの最初の瞬間です。動きの最初の瞬間に一体自分の体はどの筋肉を使って動き出しているんだろうか。もう動き出してしまうと大抵は分かんなくなります。皆さん全然休まないですね。じゃあ休みましょう。疲れました。多分肉体的な疲れじゃなくって精神的な疲れがもう来てると思います。なんでこんなに注意を向けなくちゃいけないんだろうか。フェルデンクライスは2つのレッスンがあって、このグループレッスンをアウェアネススルームーブメント ATM って言います。動きを通して気づくことですから、動きというのは単なる、道具にしか過ぎないんです。大事なのは自分の体について気づくことです。で、じゃあなんで動くと気づきやすいの？皆さん例えば、棒や鉛筆を手で持って感じられるのは多分重さは感じられると思うんですよね。だけども長さを感じようと思ったら鉛筆をこう振ってみたりすると大体長さを感じることができるんです。鉛筆の代わりに皆さんにやってもらっているのは皆さんの体なんです。もう一度両膝立てて
両手のひらを合わせて、小さく両方の膝を左右に倒してみてください。で、皆さんとても上手なんで、ほとんどアドバイスはないんですけども、両膝は、今、マットから40センチぐらいの高さに上がっています。そうすると今、位置エネルギーが高い状態にあるんで、ちょっと傾けてやるだけで、あとは重力が勝手に傾け続けてくれます。ですから、傾けるというよりは、自分でこちらの方向に行くんだと思うだけで十分です。昔の、野口体操、私と全然関係ないんですけども、教えた野口先生という人は、筋肉は方向を決めるためにあるんであって、力は重力から来るんだというふうな表現で、このことを表現しました。皆さん休みませんね。一人休んで。やめて休みましょう。よければ両手両足伸ばしてください。両手両足が、マットについている人は両足の感覚に気づきましょう。かかととかかと同士はどのくらい離れています？上手ですね。すぐ足を動かして自分のかかとがどこにあるか探した人がいますね、はっきり。両手の感覚はどうでしょう。両手の方は腰からどのくらい離れているか。いろんな方法があるみたいですね。やめて休みましょう。唇緩めて、顎を緩めて、枕の高さは適切ですか？普通フェルデンクライスがやると、時間が経つごとに低い枕の方が楽になります。また両膝立ててください。両手のひらを合わせて天井に向けましょう。最初に、両腕を、左の方に倒してください。そしたら両膝を右の方に倒してください。で、両方の両腕と両膝を真ん中に戻してください。同時にやりましょう。この動きをちょっと繰り返してみてください。手は左だけです。一つコーディネーションの動きです。分化の動きというふうに言います。皆さんの頭は何をしてます？足首は動いてます？それとも足の裏はすぐマットから離れるように動いてます？肘はできるだけ曲げないようにしてください。かといって力を入れるんではなくて、
で、腕があんまり動かなければ動かないで十分ですから。十分でしょう。やめて休みましょう。両手両足、よかったら伸ばしてください。また元の姿勢に戻りましょう。覚えてます？はい。私見てませんでした。これこうできます？はい。頭の上と言ったのね。天井に。そっか。前方にと言うべきでしたね。私の混乱です。そしたらば今度は、両手を左の方に動かしながら、頭を右の方に回転させてください。で、戻して、真ん中に戻して、同じ動きを繰り返してください。両手のひらはずれないようにしましょう。ぴったりくっついたままです。かといって力は入れない。もう皆さんそろそろ迷い出してますね。一体このレッスンは何なんじゃ今頭と腕を分化しています。普通頭と腕というのは日常生活ではとても強い結びつきがあります。要するに何か手で、お皿でも洗おうと思ったときは普通目で見るわけですね。そうすると頭をそちらの方向に向けます。でもそれは絶対的な必要ではないんですね。よそっぽを見ながら皿洗い、テレビを見ながらもいいですね。できます。その練習です。テレビを見ながら皿洗い練習と名付けましょう。はい、やめて休みましょう。最初に分化したのが両腕と両膝でした。次に分化したのが、両腕と頭でした。だんだん難しくなります。また元の姿勢に戻りましょう。元の姿勢を覚えている方は元の姿勢に戻ってください。はい。そしたら今度は頭と腕はそのままにして頭と両膝を、右方向に倒してください。いいですね。上手ですね。頭は天井をまっすぐ向いたままです。ごめんなさい。両手は天井をまっすぐ向いたままです。そろそろ私の方に混乱が始まりました。戻して、真ん中に戻して、繰り返しましょう。十分でしょう。休みましょう。最初に背中にペンキを塗りましたけども、地図はペンキの色は変化しました。もう一回元の姿勢に戻りましょう。
頭と腕を同じ方向、右の方に倒しましょう。そして両膝を左の方向に倒してください。そして同時に真ん中に戻ってください。皆さんとてもうまくできています。急がないでゆっくりと、まるで時間が止まったかのように。先ほど呼吸についていくつかお尋ねしました。この動きの最中に皆さんはどんな呼吸をされてますか？呼吸というのはよく、吐いて吸ってというふうに言いますけども、実際には止まっている瞬間がもう2つあります。吐き終わった時に吸う時、この瞬間に必ず呼吸が止まる時間があります。それから吸い終わって吐き出す時にまた止まる瞬間があります。主に4つにフェルデンクライスでは分けています。その途中に呼吸を止める方はいますか？はい、十分でしょう。休みましょう。これで動きのレッスンは終わりになります。もう一度皆さんの体に注意を向けてください。今度は、両足の向き、つま先の向きですね。開き具合と言ってもいいと思います。ダンサーをしている方は大抵、ターンアウトつって横に開いてますけども、皆さんはどうですか？左右に違いがあります。かかとはどの部分が床についていますか？右と左の膝は床からどのくらい離れていて、左右に違いがあります。骨盤のあたりはどうでしょう。腰椎のあたりは手で触ることもできますから、左右の高さの違いちょっと測ってみてください。手でもいいし、感覚でも結構です。胸の後ろはどうでしょう。肩の両端のはどうでしょう。もう一度呼吸に注意を向けましょう。今の呼吸は多分皆さんとてもゆったりしていると思います。その呼吸を保ったままゆっくりと横向きになって立ち上がってください。ですからとてもゆっくりな立ち上がりになると思います。座って一呼吸置いても結構ですよ。立ち上がるときに自分のタイミングで立ち上がってほしいんです。どうでしょう。何か世界が変わったような感覚があります。今もしも皆さんの、片足を床から上げるとしたら、皆さんはどちらの足を、上げたいですか？はい、やめて。
じゃあ、もしもその感覚を、なんていうのかな、気持ちを、感情を、反対側の足を持ち上げたく、変えたいと思ったら、皆さんには何ができますか？意味がわかんない。今、どちらの足を持ち上げたかったんです。はい。じゃあ、今度左足を持ち上げたいというふうに自分に思わせるためには、体を動かすとそうなります。そのためには何ができるでしょう？そうです。そのために自分が何をしているかに気づいてほしいんです。多分、大抵の方は単に体重を移動しているからと思いますけども、体重の移動の仕方は、少なくとも椎骨26個ありますから、その一個一個全部違うわけですね。皆さん、やり方が。例えば、あんまりフェルデングラスは模範を示さないんですけども、一番簡単な話、こうやって持ち上げたければこうやってやればいいんですね。でも、そうしなくても、横ずらしをすることもできます。上がります。あるいは頭を傾けることもできますね。膝はどうでしょう？例えば膝の向き、足の向きを変えてみたらどうでしょう？はい、ちょっと歩いてみてください。以上でレッスンは終わりです。ありがとうございました。ありがとうございました。と言ってもまだ一回休憩して、復習したいと思います。水分を補給してください。